こんにちは、岩田書店の岩田です。毎週火曜日更新の岩ラジオは、北海道で一枚選書をやっている岩田書店の中の人である岩田がただ喋るラジオ番組となっております。お食事の支度中、移動の車の中、作業中のながら聞きのお供にどうぞお楽しみください。ということでね、まあ、前回前々回からツイッターを使ったアンケート連動企画みたいな言えてない、そういうのをちょっとやってまして、まあ早速そのアンケートの話をしたいと思います。前回のアンケートは、あなたの好きな RPG いきなりゲームの話です1. ドラクエでしょ、 2. FF だってば、 3. 幻想水滸伝の続編を星座待機、 4. RPG といえば宮部みゆきでしょ、という、4つにしてみたんですけれども、まあね、そうだよねっていう感じ、うん、44% 1位ドラクエでしょ。まあドラクエだよね、ほんとね、わかりますよ。もうさ、堀井裕二、杉山浩一、鳥山明いなかったらね、今のドラクエはないんだよみたいなさ、ね、ドラゴンクエストの道っていうね漫画が昔ありましてね、すごいね、A5 版ぐらいのサイズで大きめだったんですよ。で、真っ黒の表紙でね、あれがねめっちゃ好きで、でね、一回私ちょっと なくしたのかな、手放したのかなくしたのかちょっと覚えてないんですけど、もう一回中古で探して買うっていうね、それぐらいやっぱちょっと好きな話があって、まあ、ドラクエ1をどういう風にして作ったかっていうその話なんですよ。で、それがいかに売れて、いかにドラクエ2につながってって、その後みたいな話をね、いやー本当に熱い、あれはめっちゃ熱いです、うん、で、第1位ドラクエでしょ、 44%、第2位 FF だってばということで 31% ファイナルファンタジーです。 FF はね、本当なんか皆さんいろいろあるけど、私はセブン派なんですよ。で、この度ファイナルファンタジー7新しくね、あのリメイクプレステ4で出たじゃないですか。あれもね、ちょっと、まあ、やってないんですけど、やってるのを見てたんですよね。そしたらさ、私本当に FF 好きだったのかなっていうぐらい、なんかちょっとね、受ける印象が、いや素晴らしいんだよ、超素晴らしいんだよ。あの頃私が頭の中で想像してたのをまるっきりそういう風にしたような感じなんだけど、なんだろうね、大人になっちゃったのかなちょっとね、いろいろ、うん、比較的ね、緩いこのね YouTube のコンプライアンスでさえちょっとピーナスでは話せないような話をちょっとね、いろいろしたくなってしまう、そういう気持ちになったら、多分あの私ちょっと信頼寄りなので、タークスがまだ出てないっていうその段階しか見てなかったので、多分それでちょっと心がね、ちょっとおかしくなっちゃったかなっていう理解でおります。それから第3位 RPG といえば宮部みゆきでしょ、 22% だよね、そうだよね。あれもさ、なんかすごいね、宮部みゆき先生にしてはちょっと短めっていうの、薄いのよ、文庫版の厚さがね。でもめちゃめちゃ面白い。もう最後のさ、あの刑事のセリフ、あの読んだ方なら多分、あのセリフかなって思う、あのセリフでもう痺れましてね。よければ読んでみていただきたいなと思います。そして 3% 幻想水滸伝の続編を星座待機、まあ、3% いたんだなっていう、そういえば有効投票数32票ありがとうございますね。そんな感じで投票いただきましてね、モンハンは RPG かなっていうねコメントもあったんですけども、モンハンって RPG なのかな、趣味何なんとか RPG みたいな、なんか RPG の頭にシミュレーション RPG とかなんかあるでしょ、そのなんとか RPG みたいな、そっち系になるのかな。モンハンって私の中であんま RPG っぽくないっていうか、まあ、やっぱ王道といえばそのドラクエであったり FF であったりみたいな、そういうイメージ、まあ、仲間を増やしてレベルを上げてみたいな、で最後ボスを倒すのか何なのか分かんないけど、そういうね、そういうのをイメージしてますので、モンハンはモンハンジャンルじゃないモンハン私できないのよ、あの強すぎてっていうか技術なさすぎて、そのアクションっぽい動きであるとか、その時間制限がある中での作業みたいなさ、あるじゃん、なんかわかんないけど、そういう作業をしなきゃいけないっていうゲームは私ちょっと苦手なんだよね。だからあのなんだっけ、一時期流行ってたじゃん、あのつむつむみたいな、あの時間制限があってブワーって消していくみたいな、あれ苦手でさ、もううわーってなっちゃうの、あのタイムリミットがみたいな感じで。だから時間制限っていうよりは回数制限の方が好きですね。こう10手の間にこうこれを達成するみたいな、そういうのならいけるというスピード感のない私でございます
でね、今日知ったんだけど、全然もう違う話しますよ。今日知ったんだけど、デアゴスティーニさんってね、文殺百科で有名な、あのデアゴスティーニさんのホームページをめちゃめちゃ久しぶりに、もうごめんなさいね、久しぶりに見たの、本当に。うん、あのね、それで、あの組み立てサービスっていうのがあるのを知って、いや、そりゃ需要あるよねって膝を打ったっていう話。うん。だってさ、欲しいけど忙しくて組めないとか、毎週毎週ね送られてくるのをね、いちいちそれを買って取っといてずっと組み立ててっていう場所もない、ね、要するに今ね住宅事情的にそんな自分の部屋もないしみたいな。したらね、あれって毎回一パーツっていうのごと送られてきて、それを何十周とねつなげていって一つの大きなものが完成するみたいな、まあ、システムのものが多いわけですよね。あのデアゴスティーさんね、何々を作る習慣、何々を作るみたいなやつね。だからその要するにずっと中途半端なものがね、要するに完成するまで2年の間とかさ、そういう、ね、長い間、完成するまでその中途半端なものを置いとく作業スペースが必要であるとかさ、ね、あとやっぱり技術にちょっと自信がないとか、まあお金にちょっと余裕があるけども技術に自信が全くないし時間も全くないみたいな方は、この組み立てサービスめっちゃいいと思う。でね、仕組みとしてはネットでデアゴのホームページからその分冊100個を注文します。で、定期購読を申し込むときに一緒に組み立てサービスっていうのを申し込む。でね、770円ぐらいだったかな。それがあの組み立て料として 毎回ね、あのプラスにはなるんですけれども、向こうのなんかすごく素敵な工場の中でね、ちゃんと社員さんの顔もねホームページに載ってたからね、いい環境できちんと完成まで組み立てて差し上げますと。で、ついてる冊子は自分のところに送られてくると。で、パーツはその工場の方に行ってちゃんと完成までお預かりして、できた暁にはご自宅へ安心安全梱包して配送いたしますみたいな。すごいよね。だから今度もうちょっとしたら発売されるアイアンマンとかさ、全長60センチだから忘れたけど、そのでかいの、結局すごいでかいのが出来上がるんだけど、それできて送られてくる時とかすごいくない？箱とかもすごそうだしさ。いや、だからこれはものすごくいいサービスだなっていうのは思いました。っていうこれでもデアゴに直接注文するから、あんま本屋的には何のうまみもない話なんだけど、でもいいなと思ったのでご紹介ね。あとはね、そう岩田書店の横丁というフェイスブックグループをやってますって毎回言ってんですけど、そこでズーム会をやってみました。メンバーさんだけに参加できますよって教えて、で40分無料版しかないのでね、40分一本勝負で、まあお茶会みたいな感じでね、ズーム会やったらね、6人ぐらい、6、7人ね、こう集まりまして、みんなでわちゃわちゃして、結局なんか私が本当は喋ろうと思ってたことを1ミリも思い出せないままね、でも皆さんすごいいろいろ交流できてね、南の方の方から道内の方からね、同じ道内って言っても1回しか会ったことないさ方もいますし遠いのよね。そう、北海道広いからね。なのでまあこんないろんな事情があったとしても、そうやって簡単に会えるのでズーム非常にいいなっていうのをね、また確認しました。一応この YouTube とその横丁っていうのをまあつなげてコミュニティとして、まあ、使っていこうみたいな考えがあるので、今回はこのアンケートですね。アンケートはツイッターの方とつなげて SNS 連動型、まあ、YouTube も SNS ですけれどもね、 SNS としての機能があるけれども、そういう風にして、まあ、使っていきたいなと思っております。いやー、そうキネマの神様さ、やっぱいいよね。で、突然ですけど、もうさ、この話いつするこの話ももう取っといて後でしたい。もう今すぐしたい。キネマの神様を前読んだわけですよね。それで要するに亡くなる前には本当は志村けんさんが初主演でね、その主人公のゴーちゃんをねやるっていうところで、もうね亡くなってしまった。本当に残念でね、もう読んでる間志村さんの感じでもう再生されちゃうわけ、こっちはね。それでもうそれで最後まで読んでさね、もう読んでない人はやっちゃダメだよ。最後まで全部読んで、それからキネマの神様のホームページ、映画版のホームページサイトを見に行ってください。泣くから、もう号泣だから、ね、
で、まあ、でもその後いろいろ澤田研二さんに決まったっていうので、でも澤田さんもさ、昔はなジュリーとか言ってめっちゃイケメン枠だったのにさ、今すっごいいい味っていうんですか、おじさま。だから絶対澤田さんでもめっちゃいいのをゴーちゃんやってくれるだろうなっていうね、気がしてならない。そんなキネマの神様ね、原田マハさんさ、好きすぎてもうね、読むのを止めてるの読んだら一気に読んじゃうし、したらさ、もう作品がどんどん減っていくわけじゃん、読む作品が。だからここぞという時に読もうと思って、あえて読んでないの残してあるっていうね、ちょっとこう変態臭いことを言っておりますけれどもね。そんな感じで、まあ、今日は何の話かっていうと、もう何の話でしょうね、アンケートの結果とキネマの神様を一気読みして、でその後で映画のサイトを見に行って号泣してくださいっていう話でした。そんなこんなでね、一応またもうちょっとやってみたいんです。もうちょっと ツイッターと連動企画としてやってみたいので、アンケートまた出したいと思います。次のアンケート何にしようかな、なんか今度食べ物系にしようかな、うん、そんな感じでこのね、毒にも薬にもならない岩ラジオですけれども、ね、まあ、ゆるい感じでお付き合いいただけたらありがたいなと思います。Facebook 岩田書店の横丁よろしくお願いします。それと岩玉選書もやっております。今週はね、結構埋まっちゃったな。お盆だったから、あと祝日も結構びっちり入れてやったんですよね。なので、なかなかびっちりできてよかったなと思います。またいろいろ考えて、岩玉選書の方もやっていきたいなと思いますので、よければご参加ください。そんな感じで本日もご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。したっけねー。